皆さんこんにちは。 WeLiftWeights のジャンボです。こちらの動画はサガオールスターズのパート2になりますね。今回の動画はジャークメインになります。パート1では皆さんスナッチの1レップマックスに挑戦していましたね。パート2ではもうちょっとテクニックとか選手たちの技術について解説していきたいと思います。パート1では主に選手たちの紹介でしたね。こちらが49キロ級、去年の全日本チャンピオンの安島千秋選手なんですけれども、安島選手はですね、スナッチもクリアンドジャーク両方ともかなり入念にアップします。スナッチでは入念にアップして、クリアンドジャークのアップはそこまで入念にしない選手が多いんですけれども、安島選手はジャークもスナッチもしっかりアップしていくタイプの選手になります。クリアンドジャークでアップをやりすぎると疲れちゃう選手が多いんですけれども、安島選手はどちらかというと足のパワーが有り余ってるタイプの選手なので、おそらくアップ多めにしてもあんまり疲れないんだと思います。ちなみにこちらの往来久人選手も足のパワーが有り余ってる選手なので、バックスクワットがとにかく強い選手です。67キロ級で250ぐらいやるのかな、確か。もうとにかく足が強いタイプのリフターです。安島選手はクリーンはとにかく軽いんですけれども、本人曰く差しがちょっと苦手らしいので、もしかしたらそれが理由でクリアンドジャークのアップも入念に行っているのかもしれません。そして85キロ。ちょっとここら辺からディップで重心が前に流れちゃって、少し前差しになっちゃってるんですよね。さっきからアップしてます？ジャークのアップしてます？スナイさん。してないです。スナッチ終わってから何かやりました？タバコだけ吸いました。はい、そしてなんと砂山選手、スナッチのマックスをやった後にボックスからさらにスナッチの練習をやり込むという、もうスナッチャーの鏡のような練習内容ですね。こちら55キロ級の谷口選手なんですけれども、横に座っている丹下選手もそうなんですけれども、2人とも割とディップで溜めてから足にしっかり乗せてからジャークするタイプの選手ですね。バーベルのしなりとかバネを使ってるっていうよりは、もう足のパワーを活かしてるっていうイメージです。
実はあまりこの日調子が良くなくて、普段練習の持ち体重が53、52キロぐらいの選手なんですけれども、体調が悪くて実は49キロぐらいしかなかったんですよね、この日。ではこちらの久藤選手の160キロ、スローモーションでもっと細かく見ていきたいと思います。久藤選手の引き出しとこのファーストプルの姿勢はもう本当に理想的ですね。キャッチの姿勢が少しぎこちないんですけれども、一回肘折っちゃってるんで仕方ないのかなと思います。そしてジャーク、ディップがめちゃくちゃまっすぐですね。まっすぐディップしてまっすぐ突き上げる、これが理想的なディップ&ドライブです。そして安嶋選手98キロ、クリーンは軽い。本来安嶋選手が失敗するような重量ではないんですけれども、この日あまり調子が良くなかったということで、クリーンは相変わらず軽いんですよね。もう足が本当に強いです。で、僕編集しながら気づいたんですけれども、谷口選手珍しくヒップじゃなくてももでクリーンするタイプのリフターですね。ここで久藤選手150キロに落としてまた上げ直しですね。もうバカ軽いですね。3度目の正直、見事成功です。ではこちらもスローモーションで細かく見ていきたいと思います。安嶋選手も引き出しの姿勢とかプルのバーの軌道とかものすごくいいですね。そしてめちゃくちゃ高く引き上げてるんですよね。98キロ、もうハイクリーンできるんじゃないかなっていうぐらいの余裕がありますね。そしてディップで若干重心が前に行っちゃって、それが原因でドライブ、そして抑える時もちょっと重心が前に行っちゃって前差しになっちゃうんですよね。でも高く突き上げることができてるんで見事抑えることができたっていう感じです。いやもうすごいパワーです。丹下選手120キロハイクリーン、もう軽いですね。比較的腕と足が長いタイプのリフターなので、こういう骨格の選手はだいたいハイクリーンハイスナッチが得意ですね。クリーンは軽かったんですけれどもね。そして砂山選手、なんと女子バーで75キロスナッチ。砂山選手のように軽量級で手がちっちゃいリフターには女子バーでたまに練習するのも個人的にはありだと思ってます。やっぱり女子バーの方が細くて握りやすいので、その分引きやすいですし軽く感じるんですよね。なので試合が近くて高重量に対する恐怖心をなくしたいとか、重量慣れしておきたいとかの場合は取り入れるの全然ありだと思います。
今の失敗はですね、テクニックがどうのこうのというよりはシンプルにセカンドプルでバーベルがあんまり浮いてこなかったですね。タンゲ選手自称自己ベストが138キロなんですけれども、今の125キロを見た感じ、まだまだ全然いけそうですよね。砂山選手、やっぱりボックススナッチはもう世界トップレベルなんじゃないかなというくらいうまいです。谷口選手、バーの高さが足りなくて潜りきれなかったですね。砂山選手、何がうまいかというと、この膝上からボックススナッチする時もめちゃくちゃ我慢できてるんですよね。セカンドプルの瞬間まで体を煽りすぎず、状態をバーベルの上に残してる感じがもう芸術的ですね。ボックススナッチで失敗するのもうまい気がします。そしてここで安嶋選手90キロに重量を下げましたね。やっぱり感覚が悪い状態で練習を切り上げるのは良くないので、軽めの重量でもいいから成功してから練習切り上げた方がいいですね。ベルトなしでやったんですか？ベルトなしで何キロまでやったことありますか？普通つけないっすよ。あ、そう、いつもつけてないなんか怖くなってきたら気分でつけるけど、大体95ぐらいとかからつけて、100とかはつけずに取ったりもしてます。110キロ、体重の倍ですね。全日本選手権で余裕で優勝できるレベルの重量です。潜るスピードがとにかく速い。安嶋選手、お手本のようなフロントスクワットです。皆さんもぜひ安嶋選手のフォーム参考にしましょう。そして WeLiftWeights オンラインストアにて WeLiftWeights オリジナルニースリーブ、ぜひご購入ください。あとこちらの動画いいねと思った方はぜひ高評価ボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。扱ってる重量は可愛くないんですけれども、このタオルは可愛いですね。やっぱりこの首周りの皮膚傷つけたくないっていう安嶋選手の乙女なところがちょっと出ちゃってますね。そしてなんと砂山選手、みんなが練習終わりかけのタイミングでボックスクリアントジャークのマックスです。
それも今日ジャーク何セットやりました？シャフト70、90、110、125。終わりっすか？次130ですかね。やるんですか？じゃあそれ含めて6セットで終わり？終了7セット以内で。マジで10分ぐらいしかやってないよね。スワッチ2時間。スワッチ2時間。噴射です次噴射しよう。PR おめでとうございます。あれ PR 取ってましたっけ？あれ今日自己新取りましたですよね。いやおめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。取りました。あれアンパンチ。アンパンチアンパンチ。皆さん練習お疲れ様です。お疲れ様です。てか今日普通に久人が一番絶好調だったね。そうですね。一番良かったです。結構今日に合わせてこう調整ピーキングした感じ？そうですね。まあ東京から帰ってきて1週間だったので、まあ月火休んで、で木曜軽くやってみたいな感じで、ちょうどいいピーキングになったのかもしれないです。なるほどね。ちょっと抜いたんだねじゃあ。そうですね。まあ、せっかくやっぱテンションが上がる練習機会だったんで、あはい、いいとこ見せようとなんか頑張りました。全然テンション上がってる風に見えなかったけどね。マジですか？なんか黙々と一人でマックスやってる人みたいな。ああ、まあ自分の中ではだいぶ上がってたっすね。あれは。ねそんな感じしなかったよね。静かやったっすね。そう集中してたでしょ。だいぶ。だからあれですもん、気づいたら久里さん握ってたから。わかるわかる。なんか静かに握るからさ、俺もあやばいやばい早くこっち取らないとみたいな。30クリーンいつぶりっすか？触ったのも多分半年以上ぶりです。結構やってないっすね。ということで今からですね、安島千秋選手の新しい引っ越した新しい家でささみパーティーですね。ささみパーティーですね。俺ささみパーティー一回も行ったことないかも人生で。ささみパーティー言わないっすよね。ささみパーティー。サミパーティーっていうの聞いたことない。サパー。いやいやいや。ささパそれはもうやっぱね、ささみマニアな彼女に任せればもう
余裕ですよ。今日ちゃんとささみマニアの T シャツ着てましたよ。見ました皆さん。あ、ピンクのやつですよね。自分で作ったデザインしたささみマニア。うん、そう最後ちゃんと着てた。ああ最後ですか。そう、あれ確かね、なんだろう、なんか限定のやつっすよね。へえ。わかんないですけど。ちなみになんか思うんだけどさ、はい安島ってうんそのウェイトリフティングの投稿よりさ、はい、ささみマニアのアカウントの方の投稿の方が100倍クオリティなんかそのちゃんとやってる。手間暇かけてる感じ半端なくないなんかすんげえ凝ってるよね、ささみマニア。うんうんうん、そうっすね。めちゃくちゃ丁寧にやってますよね。脂質栄養バランス書いたりとか。今日だからめっちゃ楽しみです。勉強になるっすよね。勉強ならあのアカウントはね。砂山登録してるちゃんと。ささみマニア。あ、してる？僕だってうん。そんな健康食に無縁な人なんで確かにな、好きなものしか食べてないもん。それでその体でしょ。いいよな。